はい、本日のおつまみはアイガモのパストラミです。パストラミこれなんて書いてた？パストラミ、パッケージに書いてある。これを、フライパンで炒めて、モヒートと一緒にいただきます。はい、完成です。ちょっとこの焦がした油が香ばしくて美味しいです。ね、美味しいやろ。これ結構うまいよこれ。はい、いつもの夏はこれモヒートです。ちょっと加減な。はい、いただきます。これを1対1ぐらいかな。これと炭酸水で割ります。ちょっと濃かったかな。まあいいや。あちちち。落ちた。いただきます。いた。噛まれた。美味しい。この辛さがいいよね。胡椒と先の値段が一緒だったっちゅうけど、もうちょっと焼いてもいいかな。カリッともうちょっとやな。ちょっとカリが足らん。美味しかったよ。もっとね、皮がねカリカリになるよねこれ。ゆっくり食べよう。ちょっと温めつつ。でもそれやったら確かにちょっと厚めに切った方が、肉感がプリッとしとるよね。ペラペラにするよりか。脂身の薄さもあるけど、鴨やもんね。脂身のない部分の肉の味がやっぱ久々食ったなかも。美味しい。はい、台風が来てるということなのでちょっと張り替えました。はい、お昼ご飯です。カップラーメンと昨日の残りのキャベツを食べたいと思います。今炒めてます。ちょっと容器ちっちゃいんで半合に移し替えていただきます。スープ溶けてる。まあいいや。よし、オッケー。いきます。こんな感じです。あんまりよくかな。よいしょ。いただきます。
やっぱり一手間加えると美味しいね。うん。余ってももったいないしね。お前ネギ入れた？あ、忘れとった。もうそれかな。いや、ええよ。いいよ。それがあったかい。完全忘れとった。ネギも追加です。一つまみ。あ、落ちた。やべ、これはまずい。それと何や言ってくやへんよ。よっしゃ。うん。あ、超美味しい。お前最近そればっか食うよね。うん。これ一番美味しい。ちょっとね、ちょっとスパイシーなんよね、これ。熱い。うん。さあした。美味しかった。飲もうか。ないね。道具の紹介です。これが100均の、なんていうかな、フックです。これですね。つまみが12345 6個ついてます。でちょっと金びらつけて重たいものを引っ掛けたりして使っています。ゴムなんでこれは便利ですね。結構重さにも耐えれるんで、こんな感じです。